おはようございます。おはようございます。さぬきとくうくんの森さん、花束かける5、ありがとうございます。5度、すげえ。もう全然暑いんやけど、こっち。あ、でも朝そんなに暑くないけど、でも全然28、29度とかや。ピンさん、アイスありがとうございます。アイス食べたい今、アイス食べたい口、ちょうど。もうあさってそうじゃね。なんか、あさってこうアイス食べたくなる。もうね、長袖を全然着んもん。いつから長袖着るんみたいな。10月長袖着んのじゃないみたいな。
かもちゃんさん、トンボも、トンボがハートいっぱいありがとうございます。かぶさるよな前髪。おはようございます。前髪マジで難しいよね。前髪上げとったらもう前髪上げてもうまあ難しいけど、立ち上げるのがね難しいけど、前髪下ろしてももう、この間をキープっていうのがむずすぎる。もうみんなどうやってしとんやんって感じ。もうみんなどうやって前髪やっとんやんって感じ。美容院で切ってもらってもいいんやけど、だ分厚くなりすぎるのが怖いけんさ、美容院で切ってもらって。
つんさん、きのこありがとうございます。飲み物を入れてくるわ。おはようございます。前髪うまくいった今日はなんかいいことありそう。いやそれはねないよね。私昔あるよ、学校小学生か小学生の時めっちゃ前髪決めて行っとった。小学校もう思い出した。前髪がっつり決めて固め、あのスプレーとかで固めていった。前髪だけはみたいな。うん、女子力高め、女子力高めだったね。なんか女子力っていうかなんか美容みたいな、美容大好きみたいな。もうメイク興味あるしみたいな感じだった。マジで小学生か。ポップティーンとかもね読んどったしね、小学生から。懐かしい、あの小学生でポップティーンをさ楽しみにさこう本屋行ってさ、ポップティーン、うわ新しいの出とるとか思って、小悪魔ゲハ ではなかったけど、ポップティーンがめちゃめちゃ好きでしたね。
もう眉毛サロン行ってないけん、ちょっと崩れてきた、さすがに眉毛が。お、さっつんさん、お化けありがとうございます。いいか。初めまして、 YouTube 見てます、ありがとうございます。うん、じゃあ今日もカラオケ配信やりましょうかね。大好きな人歌おうかな。では大好きな人歌います。皆さん応援よろしくお願いします。
あなたが告げたのはどこか不安から背中を押したくて大好きな人幸せになる海に向かって怒りの叫んだ涙が止まらない。いつか君が話してくれた夢の続き、気になっていたキラキラしたあの眼差しをこの街出てもずっと忘れるな。そう大好きだから心が切なくて戻って行き過ぎだから海に冬のどんな悲しみよりも愛を強いんだよって。好きな人幸せになる僕を海に向かって怒る叫んだ涙ございます。あ、大ちゃんさんありがとう、ありがとうございます。ビンさんトンボありがとうございます。カンズさんミラーボールかける2ありがとうございます。幸せになってほしいな。幸せは掴み取る。
トゥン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 。めっちゃ鳥の鳴き声聞こえるんやけど、そんなことある？奇跡という名のストーリー、アカペラで歌おうかな。そういうような曲じゃなくても歌ってます。ニューシップがずっと欲しいな。では奇跡という名のストーリー、アカペラで歌います。皆さん応援よろしくお願いします。この手が届く世界は想像を過ぎてしまう。僕らが目指す夢は今まで行ったことのない場所にある。一人きりで頑張っても大きな車輪を流すことはできない。ここから始まる奇跡という名のストーリー。
自分の可能性信じてみよう、かここから始まる未来への道がいつとに誰かがきっと見守っててくれる、サクセスロード、チュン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 離れているのか、そこまで行ってみなきゃ、僕らが語ることはできないだろう、流れ落ちた汗の分だけ、約束の土地は昨日より近づいたはず、から始まる移動という名のディスティニー、確率低くてもチャレンジしよう、今日から始まる仲間との絆、ファイナリーみんなでずっと支え合ってゆこう、ロングロード、チャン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 チュルルルチュンチュンチュルルルルルチュンチュンチュルチュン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 、諦めてしまえばそこに終わり、あの美しいあの美しい空は見られないよ、チュン、ここから始まる奇跡という名のストーリー、自分の可能性信じてみよう、がここから始まる未来への道がヒストリー、誰かがきっと見守っててくれる、サクセスロード、チュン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 、ありがとうございます。アニさんいいね、ありがとうございます。ピンさんミラーボール、ありがとうございます。タニーさんミラーボール、ありがとうございます。トゥトゥルルトゥルル、ニューシップか。
ンシップはカラオケあるよね。ちゃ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 では、ニューシップ歌います。皆さん応援よろしくお願いします。僕たちは恐れない、足元が見えなくても邪魔するもの越えられると信じればいい。僕たちはひるまない、道の途中で転ぶことを、膝小僧をすりむいても、もう一度土を払って立ち上がるんだ。今まで何人の先輩がこの胸の高台を思えたのだろう。新しい船を出せ、次の時代の名前をまっすぐ突き進め、新人生の街を仲間を信じろ、大切を満たすあたりさまだ風に感じを取れ。僕たちは逃げ出さない、たとえ何かに傷ついて赤い血が流れたって、持っておいたらいつの日にか腐れたんだろう。これまで何滴の汗が目の前の環境を与えたのだろう。新しい
ありがとうございます。ヤンニョムチキンも美味しいけど、ハニーバターチキン食べたい。ハニーバターチキン、あーマジで今お腹空いてるから食べたい。MIE さんミラーボールありがとうございます。カンズさんミラーボールありがとうございます。ニューシップはツアーでね、ツアーっていうか結構前のツアーで、おもこい、おもこい最近歌ってないか、なんか
あ、もう一個いいかな。では、思い出せる恋の詩を歌います。皆さん応援よろしくお願いします。どんなに時が過ぎ去っても君の顔が浮かぶんだろう。違う空を見上げていたって忘れないよ。遠くから眺めてるだけなら失っても傷つかないけど、手に入れたらきっと怖くなるように。臆病な自分の性格、君は泣きそうな顔しながら前髪を下ろして、何をためてるの。僕は君が好きで、君は僕が好きなだけだ。その先のことなんか誰もわからない。いつの日か思い出せる、とっても綺麗恋をしよう。もし世界が終わったとして、僕の太陽に、いつの日か本当だって昔話できてない。指先を遠慮がちにつなぎ歩いたあの日を覚えてる。咲き始めたばかりのひまわりの道、幸せすぎちゃう違うわ、あっという間に消えてしまうから、できるだけゆっくり歩こうとしたっけ。うまくいってるのになぜか不安でいっぱいね。熱恋は誰も見ない、掴めなし。何年か後にどうなってるか想像さえつかないけど、もし扉に君がいなくても悲しまないように、何年か後に振り返れば今日のことを思い出すよ。世界が
終わったとして僕のないようにいつの日かまた出会えて昔話してたの日々そう危ない状況に微笑んでいたいずっと優しく微笑む大切な君と約束しないんだそれはしない のっぴーさん、トンボありがとうございます。かんずさん、ミラーボールありがとうございます。ナーナさん、アイスありがとうございます。おはようございます。トゥルトゥルトゥルチャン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 。じゃあ制服の重さアカペラで歌おうかな。制服の重さいつもね、なんかこう覚え、なんか曖昧なあれで歌ったんやけど、あったんかなって。
この重さ。ああ、あっとった。ではアカペラで歌います。皆さん応援よろしくお願いします。できず腕腐れてくまで、どんな風に僕は壊れてくのだろう。チャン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 。教室の空気は淀んで、いつかこんな息苦しさ逃げ出したいって思ってた。ガラス窓割り続けるより模範的に立ち振る舞い、放射の日を待った。髪切れの卒業証書なんか、これから先の人生で役に立つものか。制服がこんなに重たいものだなんて、脱いだ瞬間今初めて分かったんだ。羽が生えたように心軽くなって、僕はもうどこへもきっと飛んでいけるよ。これから何が起きるのか誰も知らない、想像もできない未来には、そんないいことばかりじゃない、確かなことはそれだけだ。チチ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 チ。縛られてたんじゃなく飛べるわけがないと勝手に諦めてた。制服がこんなに重たいものだなんて、脱いだ瞬間今初めて分かったんだ。羽が生えたように心軽くなって、僕はもうどこへもきっと飛んでいけるよ。それは幸せなようで不幸かもしれない。ありがとうございます。きょうきょうさん、ミラーボールありがとうございます。
ドゥルドゥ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 ルドゥドゥルドゥドゥルドゥドゥドゥルドゥドゥルドゥやばい、今日も朝配信後に寝そうよ。朝配信後に寝てないことがないもん。おはようございます。制服の重さって公園でしか言ってないか。今週まで長期休みで生活リズム崩れてるんだけど、来るか。生活リズム崩れやすい、生活リズムなんか、でも日々ね、生活リズム崩れとるわ。なんかね、ぐちゃぐちゃやけんね、生活ぐちゃぐちゃってどういうことって感じやけど、でも、もう常にって感じやな。何なんかがあるから崩れるとかじゃなくて、常に。でもおかしいな、夜寝れずに、まあ寝るけど2時半から寝るみたいな。で2時半から寝て、まあうまくいったら1時半とか寝て、朝起きて配信して、でやっぱり睡眠短いけんさ、夜中から寝たら睡眠短いからさ、まあ朝配信終わったら寝るつもりないけど寝るよね。早朝から仕事だったら寝れんけど、朝寝て、でまあなんか仕事とかあったりするして、で夜も配信して、そしたら寝れんのよね。夜にまた寝れんのよっていう繰り返しよ。
じゃあ暗闇と来週から学校気合で行って戻すしかよね。なんかやっぱ気合しかないよね、そういうのって。なんか何でももうできんことって気合でなんとかするしかなくね。なんかね、あれなんよ、なんかこれもね、なんか YouTuber さんが言っとったんやけど、な、何やったっけな、なんか質問コーナーみたいななんか言っとったんやけど、なんかモチベーションとかってありますかみたいな質問されとって、その人がで、なんかモチベーションは基本的にモチベーションとかやる気は起きないからもう動くだけとか、なんかそういうことを言っとった。なんかモチベーションとかやる気は全然湧いてこんから、もうただ動くだけって言ってて、確かにって思った。てか私もね、その考えをね使う時もある。あーやる気出んけど動いとくかみたいな。あ、無謀な夢は覚めることはない。もう後で歌います。暗闇歌って、暗闇の次に歌おう。防波堤のとか両手の振り付きで。では皆さん応援よろしくお願いします。でもね、これこうやってとかね別に決まってないよね、これ振り的に。太陽は水平線の体を目指して、ある愛が聞いたら落下する夕暮れに、何かをやり残してるような不意味なのか、僕はまだ帰りたくない。やりたいことやりたくないことやらされながら、理想と現実がガッチャになっている日々、愛情とこの字のほら分かれているように、始まりないものがやりたいことさ。都会で暮らす永遠のしか見ていないらしい。
やるせない孤独の時泣き心地に言えばいい夜よ僕を主人にするな君ごとでは終わりたくない生きることに傷つき具を変えてぶざまねいたい次の朝がやってくるまでに今持ってるものを捨てようなるあなたになって気づくなら暗闇のその中で目を凝らしてみれば歌が見えてくる私たちは自分が輝いているその一度宇宙の果てで誰かに見られてる自意識どこかに消えていた光を知っているのか僕は立ち向いてもいない意識のないものないものを見栄えつかなくて手を伸ばしてしまう風はいつも怖い声だ大人とその秘密があることというなら永遠に大人になりたなるものを買う裏さとしてて僕は絶対暮らせないだろう水平線見えるけれど今いる場所がわからない夜よ僕に歌わせるなよ想像だけの愛の世界はすごい思い これなんて読めばいいの？ふーちゃんお誕生日おめでとうさん。ありがとうございます。
あれミラーボール読んでないかまだ。かんじさんミラーボールかける3ありがとうございます。無謀か無謀。いやもうイヤホン絡まり地獄今。では無謀な夢を覚めることがない歌います。皆さん応援よろしくお願いします。
れていない、涙に怯えるな、未来の悲しみは後で泣けばいい。残された時間を考え始めた時、必死に目指してた想像の島が消えてゆく。遠くのものほど欲しくなるんだ、自分の力を試したいんだ、近くのものの中で妥協するんだよ、いつか起きちゃうはず。でもなんかまで大人になれよ、計画の意味なんて言えないさ、トラブルだらけの通りだから、無邪気が美しいよ。過去するんだと夢を歌って、そんな瞬間気づきたくないまま、僕ってごたえいるのだろう、いつもと同じ景色だよ。水道など選んだら負けだ、根拠はなくても自信があるまい、大切な時には味わってみろ、人生はならよ。無謀な夢は責めることはない、何でもずっと焼き付いてる、叶うことない、願いだからこそ手を伸ばし続けられる。無駄な夢を後悔すれば、傷ついてもあんまりが強くなるさ、孤独な道で何か手であって、たくさんの愛を知った、もしも一度やり直したいと、無謀な人生忘れるのを掴むような夢を見て、新しい世界を生きる。さっつんさん、いいね、ありがとうございます。かんずさん、ミラーボールありがとうございます。では、ランキング読んで終わろうと思います。13位玉国さん、12位誠さん、11位鍵37さん、10位のっぴーさん、9位中堅さん、8位流れ者さん、7位ふーちゃんお誕生日さん、6位ももさん、5位 MIE さん、4位大ちゃんさん、3位サッツンさん、2位キョウキョウさん、1位カンツさん、ありがとうございます。アニさん、ありがとう、お疲れ、ありがとうございます。
ありがとうございました。